現場所ビル山梨号発車です。ドアが閉まります。
ご乗車になれませんのでご注意ください。6番線到着の列車は到着場所内の点検・清掃作業を行います。後ろのご乗車できますのでご注意ください。ご乗車ありがとうございました。5番線特急お乗り換え1号伊豆急下田行き参ります。点字ブロックまでお下がりください。電車到着しますと車内の点検整備を行います。お客様ご利用いただけるのは発車の15分前、8時15分頃を予定いたしております。特急を乗り込むには車内販売はございません。飲食物が必要な方はあらかじめお買い求めの上ご利用ください。おはようございます。5番線に停車中の列車は8時30分発特急おど5番線ドアが閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。Clear of the closing doors. 到着に到着です。お忘れ物にご注意ください。JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。今度の